都内にある風変わりな喫茶店、格ゲー喫茶ハメジュン。ここは格闘ゲームを愛する人たちのたまり場。皆さんって自分が格ゲーマーだなって思った瞬間とかってありますか？私は結構グイグイ来る人とか、やっぱ前捨てしてきたとか、とんでもない質問してくる人、うわぶっ破してきたみたいなことをたまにポロって言っちゃって、うわちょっと終わってきてんなって思う。終わってきてる。俺はね、混んでるお店とかに行った時に、あ、このゲーセン盛り上がってるなって言っちゃう。たまにお店のことゲーセンって呼んじゃう。素で。やばくない本当に。俺ね、格ゲーマーっていうよりかはもう本当ライブ中とかにもあなたさとか言うようになっちゃった。一番終わってますからね、それ。ゲームしてる時に言うならまだ分かるような言葉をまあ日常で言っちゃうっていうのはあるよね。なるほどね。いらっしゃいませ。お、いらっしゃい。ああ、彗星のように現れたグラブルの強豪プレイヤーじゃないですか。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。1人目のお客様は初めてのご来店となる塩選手。レイジーグランブルーファンタジー VS2021 サマー準優勝。豊富な知識を武器に相手を圧倒する知性派プレイヤーです。もう1人のお客様も初めてのご来店となるデバガメハンジ選手。レイジーグランブルーファンタジー VS2021 サマー優勝。超攻撃的なスタイルでバザラガを使いこなす強豪プレイヤーです。名前の由来がちょっと気になるので伺っていきたいなって本当だよ、思うんですけれども、本名がお塩じゃないんですよね。なんでなんだ、気になる。気になる。子供の頃からちょっと肌が白いことをネタにされて、シロくんって呼ばれてたことがあって、それで最初シロっていう名前にしてたんですよ。ただまあやっぱり名前って被るじゃないですか。じゃあもうロの R を抜いちゃおうっていうことになって、そのまま塩になったっていう。もともとは色白だったからっていうところから。そしてデバガメハンジ。ちょっと一応確認させてもらうんですけど、裁判官の方ではないですよね。ではない。裁判官ではないよね。ハンジってどういうこと？私が大好きなジャッジアイズという龍が如くの外伝みたいなゲームがあるんですけど、それの中に変態三重士っていう面白い3人組が出てくるんですよ。変態三重士。変態三重士。それの中の3人目がデバガメハンジっていう名前で、ゲームのキャラクターからゲームのキャラクターからそのままいただいたんですよ。変態三重士についてちょっと聞かせてほしいですよね。他の2人はどんな名前？実は1年前にそのデバガメハンジっていう名乗り出したんですけど、1年前。その前は変態三重士のうちのもう一人のパンティ教授っていう名前でずっとやってたんですよ。初登場でやってくれるね。いいよ。まあそのパンティ教授が最初の1人目で、2人目がお尻マイスター、お尻マイスターで3人目にデバガメハンジ。結果的に一番いい名前引いてるね。まあ一番キャラクターも立ってて面白いなと思って、まあこの名前に変えました。でもその前パンティ教授だったんでしょ。パンティ教授だとさすがに公式大会に出られないのかなと思いまして。そうなんだ。6月から7月にかけて開催された大型大会レイジーグランブルーファンタジー VS2021 サマー。お二人は多くのプレイヤーが参加した予選から勝ち抜き、グランドファイナルで対戦、激闘を繰り広げました。デバガメハンジ選手優勝、そして塩選手準優勝、おめでとうございます。おめでとうございます。いや、すげえよ。私普段全然大会とかに出ないタイプで、まあ正直もう驚きしかないですね。自分が使ってるキャラクター、バザラガっていうんですけど、まあ世間の評価では弱いと言われがち、私は強いと思ってるんですけど、その優勝までできてしまったので、やっぱりこのキャラ強かったんだなっていうふうに思いました、私は。自分もそのデバガメハンジ選手と同じように普段はほとんど大会とかに参加しないでいるんですけど、レイジに関しては腕試しのつもりで出たんですよね。そしたらなんか意外とこんなに勝ててしまって、これも同じ感想になっちゃうんですけど、本当に自分でも驚いてますね。お二人とももともと格闘ゲームをされてらっしゃったんですか？自分はもともとその東宝プロジェクトシリーズっていうシューティングのシリーズであるとか、それの関連作品の
格闘ゲームであるとかっていうのを触ってて、10年前くらいですかね。あ、でも結構なので歴自体は長いんですね。そう大会にですね出る機会があんまりなかったっていう。そうですね、いや、こういう強豪がいっぱいいるんだろうな。デバガメさんは格ゲーというかゲーム遍歴的には？格ゲーはもう小学生ぐらいから鉄拳3とかバーチャファイター3とかその辺からも少しずつは触ってたんですけど、がっつりやり込み始めたのは私ブレイブルーシリーズからで、地元のゲームセンターからほとんど出ずにずっと身内とだけやってたんですよ。優勝準優勝ということで直接対決をされたということだ。2回やってますよね。そうですね。ウそうですねィナーズファイナルやってグランドファイナルで、ああ、そうなんだ。戦ってみていかがだったでしょうか。じゃあ塩さん。デバガメハンジ選手ってやっぱりランクマッチをガンガンやり込んでるっていうことで名前は聞いてたんですけど、自分とはやる機会が特になくて、なので初めて対戦するっていうので結構すごいことになるんじゃないかっていう風な覚悟をしてたんですけど、もうボコボコにされるんじゃないかみたいなことをちょっと覚悟して臨んでましたね。珍しいですよね、このご時世で初めて戦う人と決勝戦で当たるとかって。どちらかといえばこの塩さんの方がものすごいレアなキャラクターで、名前自体は結構知れ渡ってはいたんですけど、表舞台には出てこないしランクマッチも全然やらない、でロビーマッチっていうのがあるんですけど、そこにもほとんどいない。じゃあ一体どこに、本当だよね、どこでやってんだ。友達同士知り合い同士で戦うプレイヤーマッチをほとんど主戦場にしてるというか、それしかやってない。私はほとんどランクマッチしかやらないんですけど、だから正直その強さが分からなくて、この人本当に強いのかなっていう。不気味さはすごいよね。不気味さがすごくて、レイジの時って特にレイジだからって言って取り組み方っていうのなんか用意したものってあるんですか？家でやってる時って座椅子にこう座って足を伸ばして、その上にここにアゲコンを置いてやってるんですよ。こう地べたに座って。あ、地べたなんだ。はい。レイジで勝ち上がった場合はこういうそうだできないよ。普通の椅子になるじゃないですか。このプレイしてる時の環境が変わるからどうしようかなって思って、家に椅子、いい感じの椅子がなかったので、なんかパイプ椅子みたいなのを買ってわざわざそれに座ってずっとそこからは。超面白いそれ。自分もジベタリアンなんですよ。初めて知った。たまにかぶせ持ちする時があるんですよ。いわゆるコントローラー右手部分だけこう持つみたいな。そうなった時にこれ椅子に座ってたらどこに置くのみたいな、膝の上に置かなきゃいけないなみたいなことになって、こういう動きに頼った戦い方できないなって思ったから、そういうことしないようにちょっと強制しようかなみたいな。ハットの持ち方変えるからってことですよね。でもその T シャツ何なの？ T シャツ。T シャツ気になりますよね。デバガメとスコアって書いてあるけど、スコアってスコアさんでしょ？あ、そうですね。このグラブルバーサスの一番のアイドルと言っても過言ではない、スコア選手と結構仲良くさせてもらってて、でセミファイナルの時にそのダンジョンに立つ時に面白いことできないかなと思って。受けるかなと思って T シャツ着てったんですけど、上にジャケット着ていったせいでほぼ誰にも気づかれずに、スコアさん本人にだけ「何それ?」って言われて。いやもう一番気まずいやつじゃん。仲いいってレベルじゃないじゃんそれ。もうだってちょっとやりすぎたかなとは思うんですけど、なんか使用されてるキャラで選んだ理由っていうのはちょっとあるんですか？やっぱ見た目が大きくて、でっかくてかっこいいキャラじゃないですか。格ゲーやるときに火力が出るキャラクターが好きなんですよ。パワーキャラみたいな。正義ですね。コンボの火力がすごい高いとか一発が重いとか、そういうキャラクターどれかなと思ったら、見た目的に絶対こいつだろうと、この一番でかいこれだろうなと思って使い始めたんですけど、他のキャラクターがあまりにも強くて、なんかどうしようもないなってなってたんですけど、やっぱ今の格ゲーって結構頻繁にそのバランス調整というかが入るので、少しずつそれが改善されていって、今は強キャラだと思ってると思って。らっしゃいましたね。塩さんはグラブルバーサスが出た当初はカタリナは使用してたんですよね。ただそれをやってるうちにグラブルバーサス独自の読み合いがあるっていうことに気がついて、そういった読み合いが得意なキャラってなんだろうってなった時に、今度はパーシバルっていうキャラクターがいて、このキャラクターはグラブルバーサスのシステムとマッチしてるぞってなって使い始めて、でそうしているうちに1ヶ月くらい経ってベルゼバブが出てきたんですけど、
そのキャラクターもやっぱりそのシステムとマッチした戦い方ができたりっていうのもある上に、かっこいいじゃないですか、やっぱりラスボスみたいな風格があって、このキャラと一緒にそのランクマッチ戦って強くなってみたいなっていう風なのを思って使い始めたんですよね。いろいろ試したけれども、やっぱ見かけのかっこよさとかそういうようなのが重要な要素っていうのはあるってことなんですね。イケメンはね、魅力がありますね。めちゃくちゃわかる。めちゃくちゃわかる。でそして大きな大会が、今月の末にですね開催予定となっております。グランブルーファンタジー VS サイ・ゲームスカップ2021サマー、8月28日土曜日に開催される公式のオンライン大会、これお二人とも参加されるっていう感じですかね。やっぱり参加はしたいなっていう気持ちはありますね。今のところは参加予定ですよね。どうでしょう、意気込み聞かせてもらってもいいですか。やっぱりレイジで優勝してしまったからには、恥のない戦いはしないとなっていうところがあるので、一気に注目されてますよ。多分そういうプレッシャーがね初めて受けるので、いつも通りの動きができればいいんですけど、のんびりやればいいんじゃない。そういきなりチェックされるというか、こう対象になったから、ちょっとリアル立ち回りも変わってくると思いますね。これからロビーマッチやろうよっていう誘いとか結構増えたんじゃないですか。大会近くなったら結構ね、どんどんこのキャラの対策したいみたいな人が現れてくると思うので、レイジの直前とかそういう声掛けとかしていただいたこともあったんで、そういうことも増えるのかなっていう気はしてます。聞けば聞くほどちょっと興味出てきちゃったんで、申し訳ないですけど戦ってもらっていいですか。よろしくお願いします。やりますか。お二人の試合お願いします。お願いします。お願いします。一本選手制で対戦していただきます。塩選手 VS デバガメハンジ選手。ウィナーズファイナルとグランドファイナルって2回も負けたんで、この場ではねちょっといいとこ見せたいなっていうふうに思ってますね。マッチですね。ありがとうございます。頑張ってください。テレビでねバザラガの強さを見せれるといいなと思います。はい、1P 側が塩選手の操るベルゼバブ、そして 2P 側右側がデバガメハンジのバザラガ、見ていきましょう。さあスタートして1ラウンド目、このベルゼバブは遠距離からも結構飛び道具だったり空中突進技を持っています。そして相手を引き寄せるカルマっていうのも、強力ですね。対するこのバザラガは、かなり動きは鈍重なんですけども、この自分を強化する特殊技でその必殺技にアーマーを付与したりすることができてですね、肉を切らせて骨を断つっていう動きも強力です。そして攻撃はすごいものがありますね。まずはこのユニソニックプラスから接近戦に持ち込んでいくのは塩のベルゼバブ。インドル戦これですね、ソウルフォージといってこれを使うことで必殺技にアーマーを付与して、無理やり突っ込む。いやここは遠距離強から黒木槍の連続技を見せていきましょう。画面足ユニソニックからグラブルバース、画面足のコンボは非常に強力なんで端から出られるかどうか非常にポイントです。体力リードは塩、時間をじっくり使っていく構え。これソウルフォージしたところにブラックフライ、飛び道具でダウンを奪ってチームを展開するのは塩。現在、このレバガメのバザラガの体力かなり減っていますので、開放ですね、非常に強力な技を使うことができる状態になっています。2つ取っているがブラックフライプラスの1つが多すぎる。前手を取ってカルマから攻めを展開、そして投げる。こうなってくると削りも見えてくるぞ。ユニソニックプラスからブラックフライ、さらに削っていく動き。いや削り角だったな今。まず1ラウンド目は塩圧倒しましたね。バザラガも一応近づくことができれば必殺投げの大釜グローノスっていう技があって、それを絡めたそのは強いんですけど、展開は塩はかなりリードしている。またしても画面下、足からはここからはソウルフォージに対して返させない。ランジュランフィールド無敵技で返したソウルフォージ、アーマー付きタックル、見てからこれ非常に強力ですね。さらにこのランページ、フルードランページプラスからの攻め、画面足に追い詰めたら今度はデバガメチームを展開する。さあこれだ大釜グローの投げ技、さらにおっと取ったのジャンプで逃げているアンセム、コマンド投げ必殺投げに対して初めて仕込んだ。読み切っていましたジャンプ。そしてそこからのコンボで見事デバガメ取り返した。やはり一度攻勢に回ったが一気に有利になりますね。試合の合間に話し声が聞こえるのいいですね。さあこれは空中ユニソニック位置が入れ替わります。お互いに光る黄色く光る技プラス強力、EX 必殺技的な技なんですけど、あれを使うと一定時間技使えなくなるんで、
その光る技をどこで使うかポイント、ここで使ってきますがユニソニックで対応。ここでインスティンクション飛び道具攻めを転ずるソウルフォージ、ここでデバガメのマザラがアーマーを付与している状態です。避けているからまず攻めを転ずるのはデバガメジャンプでカノンに対して下げている、回り込んだ、一気にデバガメチャンスか、アーマーを付与してさらに攻めを転ずるユニソニック、投げを抜ける、体力リードはデバガメしっかりと投げを見てから抜けています。抜けても遅め抜けなんでダメージ入っていますが、いやここで大川のドロース、あと一撃タックル、なるほどね。大きいでねこの試合見事勝利したのはデバガメハンジ。いやーすげえ。かなり塩さんの投げのその割合が少なかったんですよ、前半が。今回はもう投げしてこないじゃないかっていうのが前半でちょっとなんとなく感じまして、その守り側の読み合いで結構、守れたから勝ったのかなっていう感じがしましたね。自分の読んだ一歩先を行かれてしまったなっていうのを肌で感じましたね。グランドファイナルもそうだったんですけど、やっぱり対策の質が違うなって感じました。初級者5日の格ゲー修行、格ゲーレッスン。今週は時戸先生にお越しいただき、いつかちゃんにですねアドバイスしていただきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。 Round 1 Fight。 それっぽい動き。それっぽいね、もそうなんですよそれっぽさで言わせたらね、う。もうそれ歩き方それっぽい。あ、金田ともやるな。押されてる。いいよ。中盤以降時戸先生は飛び道具の攻撃でいつ Z を苦しめていきます。いつ Z も得意の攻撃パターンで時戸先生にダメージを与えていきますがいや、いいんだよ。すっかり格ゲーマーだね。ミスった時にごめんなさいっていう。でもね、相手は得してるから本当はね、この野郎っていうのが正解だよ。第2ラウンドでも時戸先生との間合いに苦しみながらも攻撃を繰り出すいつ Z ですが、読みが深い。今どこから声出たの？どっからこいつだ。残念。はい、じゃあ時戸先生からアドバイスいただければと思います。歩いてって近づいて、で細かくガードして寄ってくっていう基本的なところはもうやろうとしてるし、でそういうキャラなんだなっていうのはもう認識できてて、で一個困るのはやっぱり飛び道具に対する対処法。球が飛んできた時になんか垂直で避けるのか前で避けるのか V スキルで取った方がいいのかっていうなんか選択肢がちょっと分かんなくって、どれが一番いいんですか？超離れた状態でユリアンが速い球を打ってきたとするじゃん。そこは前にジャンプしちゃっていいんだっていうのは、前にジャンプした時にユリアン側がそのジャンプに対して対空攻撃出したりとかっていうのは距離が離れて飛んでできないから、その状態はジャンプで飛んじゃってその分近づけるから、近づけた分だけやっぱ残儀有利になるじゃない。でもし近い状態で球を打って飛ぶってなるとユリアンの対空攻撃が間に合っちゃうようになるから、そこは取ったりとか、たまには手堅くガードしたりとかっていうのが生きてくる。ありがとうございます。引き続き頑張ってください。頑張ります。さあここからは格ゲーマーユニットプロジェクト仮の続報です。めちゃめちゃ楽しみです本当に。今回何やるんすか？今日はですね、初めてテストレコーディングしたところを密着してきた映像があるようなんです。それでは見てみましょう。都内のスタジオ。この日は楽曲のテストレコーディング。本番前のテストとはいえメンバーにとっては初めてのレコーディングです。ボイストレーナーの吉永先生と楽曲をプロデュースするミートたけしの姿も。順番にブースへ向かうダンスボーカルの3人。初めてのレコーディングにどこか緊張を隠せない様子。めちゃくちゃ緊張するっすねこれマジFight and fight 放っても遠くて届かないでも Seek and seek
違う明日を探すとことん弱くなって何したってどうしたってダメだった時もあーがちょっと短いかも。静かな夜明け。リーミーも僕もっていうこうリズムが流れてくんだけどしっかり縦軸も見えるみたいな感じで歌ってもらえたら嬉しいな。本番さながらの緊張感の中ディレクションを受けながら進めていきます。合宿で練習したハモリパートも七しの勇者だ何にも見えなくて暗くなって怖くなって一人だっていいさ Make it happen Make it happen 良いなすごい良かったよ、そしてレコーディングも無事終了。僕なんですか次終わった嬉しいお疲れ様です難しいですねじゃあ僕からいきますか。じゃあ最初、一発で決めますわ。次週ダンサー丈太郎選手と DJ 川野選手がラップに挑戦。ラップ部分はちょっとわかった。待って結構様になってなかったなんか様になった。ミーとたけしさんから出る音楽用語、縦軸。縦軸ってなんだ何を言ってんだもん。よくわかんないでも良かったです。いい映像でしたね。いつかちゃんもレコーディングとかしたりするんだよね。もちろんもちろん。初めてのレコーディングなんてもう見られてるし聞かれてるし絶対緊張するの分かってるからすごいなって思います本当に。楽しみだ本当に。ただラップのところをね。そうなんですよ。聞いてみたいですよね。いやもうこれからも注目していきましょう。はい。本日も閉店のお時間となりました。お二人とも初来店ということでちょっといろいろ見てたんですけれども、デバガメハンジさんがおしゃべりされてる時に塩さんがお隣でニコニコされてるのを見てお二人のキャラクターがすごく出たかなって思って楽しかったです。ありがとうございます。やっぱり有名な人に来てもらうっていうのももちろん嬉しいんですけれども、どんな人なんだろうって思いながらこうやってお話しするのがハメジの楽しさだなと改めて思いましたね。だからお二人もっともっと掘り下げたいんで、ぜひこれからの大会も好成績残して遊びにいらしてください。まあこういう場に来るのって本当に初めてで、本当にあるのかなこういうことみたいな思ってたんですけど、なんか楽しいですね。こういういろんなこと話したりするのっていい体験になりました。ありがとうございます。僕も塩さんと同じ感想で、実際ここ来たら何喋れるのかな自分っていうふうに思ってたんですけど、なんか気が付いたら楽しくずっと喋ってて、すごいいい機会をありがとうございました本当に。ということでですね、今夜の格ゲー喫茶ハメジュン、お客様は塩選手、そしてデバガメハンジ選手でした。またのご来店を心からお待ちしております。ありがとうございました。次回はストリートファイター5チャンピオンエディション特集。川野選手と樋口選手がご来店。お楽しみに。